はい、後半パートです。先ほどね、ミドルハーブ拾ったので赤ハーブと思って、赤と緑で混合ハーブにしました。さあ、ここからはですね、ちょっと懐かしい敵がいるので、どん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 倒していきたいなと思います。拾えるものは拾っておきましょう。ちょっとね、弾薬がね、ちょっと不安なんですけどね。この BGM も相まってね、結構トラウマな人が多いんだよね。さあ、行きましょう。もう見るからにね、すげえ見えてから動きやすそうなやつなんですけれども、リヘナラドールですね。ロック、ここの解除方法は右赤1回、緑1回、青1回、黄色1回、何だったっけな、ね、黄色、青、緑、赤で、緑か。これ何通りかの方法があるんですよね。レイスのメモ3、この島で行われたプラーガの応用実験はエルギガンテやノベストドールのような元が人間とは思えぬような特殊な存在を生み出した。その中でも特にリヘナラドールは他の一線を画している、一線隠しているか。このリヘナラドールの最大の特徴は驚異的な体質能力で破壊された体組織を瞬時に再生できることにある。そのため普通の兵器がなかなか倒すことが殺すことができない。そいつを素早く殺すには体組織を再生できるよう体内の寄生虫をポイントポイントで狙わなければならない。しかし体内の寄生体は肉眼では見えないため、ライフルに装着するサーモスコープが必要だ。さらにほとんどのリハナナドールは複数の寄生体を宿しているので、不動産にはその全てを排除しなければならない。特に厄介なのが背中に寄生体がついている場合で、正面から寄生体が見えないときは何らかの方法でそれを動かせる必要がある。うつ伏せに倒すことができれば比較的簡単に背中を狙うはずだが、と。何の研究だと。で、この男は何か持ってますね。冷凍室の形。来ました。異変なドールですね。とにかく撃ちまくる。ない、飛ばす。よし、この方法でしか多分今のところ倒す術はありません。これがあと 5,6 体出てきます。何が厄介かって言ったら、これがあと 5,6 体出てくるからな。あ、マグナムあった。マグナムでいけるやん。これであと 1,2,3。 いやー、聞こえるねー、けたたましい声が。手榴弾があれば、手榴弾とかさ、マインスロアがあればよかったんだけど、マインスロア玉切れなもんでね。本当に攻撃する回復度が高いね。よし、
き。俺が3体出てたんだよね。これがあと1体。いやーもうここまで使うことになるとはね。よし。まあ、でもお金はうまいよ。さあここで冷凍庫のですね、鍵を開けてと。で冷凍装置を止めて、でライフルを構えると。こうもなりたくない。じゃあそうだよ、みんななりたくないよ。でこれサーモスコープですね。さっきルイスのメモに残した。いやーメモだとばー、何言ってんだ。どうした、目が赤い。で、これサーモスコープを、ライフルに装備します。すると、覗いたときに寄生虫の数が、見られます。で簡単に倒すことができると。ロック解除された。いやー、やり方がむごいね。しかしはい、ハーブ拾っていきましょうか。拾えるものは拾っとく、壊せるものは壊しとく。多分もうなかったはずだね。でここでカードキーを、ゴミ処理場のカードキーに書き換えると。ここ冷凍庫寒いので入れます。で、ここゴミ処理場の中に入ると。めんどくさいんだよね、ここ。クレーンの操作ですね。よいしょ。あー1体しか、あーでもどっちみち1体残っちゃうのかな。これ2体勝利できなかったっけ。上手いと多分3回で4人倒せるんだよな。で1人残っちゃうから、これナイフ待機すればいいんだよ。ほらどうしてかかってこいよ。当然だぜ、元グリーンベルノに勝てるもんか。出待ちってね。いや出待ちほどね簡単なものはないよ。せーのーで、よいしょ。食ってればいいんだから、ただ単にナイフなんて。 R と ZR だけ押してればいいんだから、簡単な作業だよ。よし、ゴミの排気口だ。下の方に通じているのか。怪しいものはない。ただし企業ハーブはある。
もね、ヘナナドール戦でね、あれだけ4体戦っといてノーダメージは結構大きいね。大体ダメージ食らうもんなんだけどね。とりあえず銃弾整理しとくか。実はこのサーモスコープなんですけれども、あのストーリーで1回必ず拾うことになるので、うちで構わないです。でこのサーモスコープはね、1万パタするのでね。2人いるね。ガードマンが2人いる。ああはいはい、ですね、こうやってね、よいしょっと。まあちょっと待ってろよ。騒ぐな来てやったから。よし行こうか。バチバチいってんじゃん。サーモスコープから普通のスコープに使いましょうかね。ナイフルってよりかはどっちかって言ったらこれね、支流先行弾で1回目くらましをした後にやるのが一番ベストなんだよな。スーパーも入れてみか。オープンフラッシュで、さらにショットガンで、さらにそっから燃えろ。燃え尽きなかったね。この手だ。近寄ってくるからさ、一人一人の対応が大変なんだよ。なんでレンタルゲームだか A だな分かるのかな。なんで A だな分かると思ったの。この人ショットガンの弾と、ね、本当ね、このチャプターの始まりからあったこの銃火器の類がさ、突きかけてんだよね。間違えた。さあ行きましょう。中ボスですね。こいつをナイフで倒せるやつがいる。ナイフを倒せる人が世の中にいることを知ってね、僕は驚いてます。アイアンメイデンですね。あと一発なんだけどな。
解体。いやダメージ食らってしまったな。これ一体なんだよ。こっち向け。そうだこっち向け。そうだ。せいや。本来ならこういう部屋の中で戦いたかったんだけど、赤ハーブ拾って緑ハーブ拾って、開けてライフルの弾と、結構これ弾がいっぱい拾えるからありがたいんですけどね。やばい感じですね。さすがのネオンでもやばいと思うんですが、こっちってなんか繋がってたんだよな。そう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 、これね上に繋がってんだよな。非人道的。お前ら人間じゃねえって。なんで5000上がった今。武器商人がいる。武器商人の前にヒーロー。ああしまった。ああしまってない。よかったよかった。よし。Welcome. Got a select. What are you selling? なんか売れなかったっけかな。Is that? Thank you. What are you buying? ブラックテールも改造できるんだよな。Thank you. Come back anytime. よし、これでリフトに登ると。特殊なムービー、特殊っていうかムービーが見られるんですよね、これ。This is Leon. Request backup. I repeat, request backup. Damn. 何らかの電話干渉してて、合衆国の組織に繋がらないと無線が使えないんですね。はい。ショットガン弾も入手してと。オッケーかな。でまたまあじゃあ戻ろうかと。よし。さあ行こう。自動的に開いちゃうんだよね、このドアね。この辺、ああ、ちょっと、これライフルの弾なんだよね。液体窒素があったり。敵はもう出なかったはずなんだよな、ただ戻るだけだったはず。敵湧いてんだっけ？あ、湧いてるわ。厄介だね。さあ行きましょうか。
の弾使える。こんなんいらないの、ライフのばっか、ライフの弾ばっかり。マインスローの弾。ライフの弾だけでさ、20発あんだもん。ライフルで戦いっていう話？さあ、またターシュリー助けに来たよ。Get out of here. はい、ということでエンドオブチャプター5の1と、いやー地味に長かったですね。 MH 率 69% で撃退数75、死亡数0と、いやあとね、チャプター5の2、5の3、5の4、ラストチャプターとチャプターが残り4つと、いや結構なんだろう、短いというか長かったというか、結構どっちかになっちゃうんですけどね。さあ残り4チャプターノーミスでいきたいな、ね、なるべくならノーミスでいきたい、なるべくならノーミスでいきたいと思いますので、はい、ぜひよろしくお願いいたします。ここまでご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントの方よろしくお願いいたします。では次回は、チャプター5の2からやっていきたいと思います。よろしくお願いします。ではお疲れ様です。